何それレコードコーヒーかなんかに影響してるよね。元気そうで。両方ともうまいです。お客さんに緊張しておりますので、よろしくお願いします。お願いします。うまいですね。歌み声で。これは1分あたりの気まぐれのトピックをお送りしたいと思います。ロマンティック恋のアンテナは嵐でどこかへ飛んでいった。それじゃ冷たくしらったしたくない雲にちょっとこだわるだけ。本当は本気で私をしがんでくれる大事な人やっていたらいつは不意になる。ただ求めてしない大事な運命に飽き飽きしたの。知らない言葉で解き放して誰か心の扉を壊すよ。大切なことは目を見て聞いてあなたそうならばこの街は抜けてすぐ今すぐ連れ出して泣きたい。ドラマティック笑顔の秘密を誰だって探し続けてる。見上げた空に描くの幸せの形。そう走らしくいたいまれたでしょうね。振り回すけどこの手は必ず離さないで。誰かの心の扉を叩くよ。素直な気持ちが溢れてゆく。あなたとならば笑っていなくても今すぐ駆け出すのが好きだり。私は掴めるよ。幸せの意味に気づいてゆく。あなたとならば明日を変える。今すぐ連れ出して泣きたい。誰かの心の扉を壊してよ。大切なことは目を見て聞いてあなたとならば友達あのけたすぐ今すぐ連れ出して My sweet sweet darling。鍵盤ハーモニカを先月買いまして、今日が正式に披露する。改めまして、台風と言います。よろしくお願いします。改めて説明しておくと、藤井台風っていうバンドがあって、ピアノが藤井さんで、僕たちは藤井ではないんですよ。なんで、藤井さんっていうのは間違いなので、そこだけお願いします。そう、藤井台風、藤井抜きが台風です。
買いました。多分なんかちょっとエイジさんと MC が被るかもしれないんで、すいません。幸い1年ほど活動させていただきまして、最初そのヤマハのすげえ安いやつを買ったんですけど、こちらにいるカズさんから早くギターを買えとお借りしてたんですよね。カズさんのギターをお借りをしていて、ちょっとまあさすがに人のギターで人のカバーを歌うのはちょっとフェイクやなと思いまして、新しいギターを大阪心斎橋に行って一日丸々ね使って買うつもりだったんですけど、コインパーキングの最大時間が90分だったんで1時間半で買って、で僕がこういろいろ思想するんですよね。いろんな思想していろんな人の曲を弾いてあこれかなうんぬんかんぬんって言ってたら、この子がこれがこれって言ったののうちのこれです。で実質5分で決まりましたまあすげえ気に入ってますなのでちょっとじゃじゃ馬なんですけど、まだ弾かれてる段階なのでこれから弾いていこうと思いますのでよろしくお願いいたします。じゃあ2曲目はちょっと曲調ガラッと変わりまして、後の曲を1曲弾きたいと思います。ちょっと弾きすぎて低いわアドレギラギラ。幸せな時代
面白いかもしれない。こうなる。楽譜から目を離してしまう。そうですね、ちょっともしかしたら、まだわかんないです。もしかしたらちょっと MC かぶりがあるかもしれないなって思ってたところで、申し訳ないんですが、素敵な2組が、先に場を温めていただきまして、ちょっとその胸をお借りするような形になっておるんですけれども、曲がね、かぶってしまいました。そうマジで恋する5秒前ではないです。グルボンさんでまだ歌ってない曲何があったかなっていうので探してて、あ、それだったら多分今日はかぶらないんじゃないかなって素敵なって全然多分キーも違うし演奏も違うんで別の戻して聴いてください。じゃあ本日のメールを期待したので曲名が出てこない。「
よしを超えた。よしを超えた。ああ、そうね。危ない。全然違う、別物。別物として聞いてるだけだからね。ありがとう。保てないし。肌元広がる。次が最後の。せっかくなので、その鍵盤ハーモニカを使った曲をやろうぜっていうのを聞きました。温かい気持ちばかりさんのご報告と私の演奏仕掛けた窓から覗いた
れていこう突き取れいそこ用意はしてますちゃんとね。それがちょっと一番問題で問題作ですね。ある方からのリクエストをある方からの用意してまいりました。めっちゃむずい曲を頼んでしまった。ファーストテイク版をお送りしたいと思います。音沙汰ないから帰ったの君しかいないとか言ってよふらつきたいから愛したのラリラリラタンタララ愛に横目があるから顔を描いたの裏切ってしまった私いろいろで遊んでいたあっちもこっちもくらでも任せてみても何でもないよ素晴らしい素晴らしい素晴らしいのきの好み誰が気づくというのどうでもいいから何かの誰事もないでよ周りに何かしてよ使いは大嫌いごりっぽくて冷たい忙しくて愛らしい血色のない私は愛だれかれるのに誰もいないよどこにあるのか知らない愛を込められはしない何度も気にしてる悪に抱いた日その強い夜が明けて君の匂いが消えて一人になったらどうしよう落とさらないから泣いて